勉強してんの？カブトムシ。くすぐった。お仕事。めっちゃしんどい。それは絶対いけるやろ。それができへんと男ちゃうで。わあ、男失敗。あれだかな。これやろ。まあまあいいな。もう入ってるし。なかなかやるね。男中の男だね。頑張れ。ダウンして。やろう。止めようか。カメラ。そうやね。
Oh my god. 帰るやろお肉。1回ぐらい完食したいけど酸味もだ。醤油食べるんでしたっけいつも。な。はい、塩とかもう無理。わさびとかそんなの。わさびご飯無理。醤油で食べるとかで。これ醤油一応。あ、ほんと、あ、ほんま。なんでそっちが炭に入ってたの？美味しそうやろ。もう食べれんかな。だからそうやね。一回やってるしな。野菜のトウモロコシや。おお、綺麗やん。うまそうですね。そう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 、なかなか。えらい弟。おお。結構持つなそれ。